皆さんこんにちは、本日も動画をご覧いただきありがとうございます。宇都宮市スータス整体院代表の鈴木達也です。今日の動画なんですが、変形性膝関節症、膝痛の患者さん多く、当院来院されます。そのような患者さんにお伝えさせてもらっている、ヒアロン酸を打っても症状の改善にはつながりませんよというようなお話です。うちに来る患者さん、皆さんヒアロン酸を打ったんだけども改善が見られないという形で、来院される方がとても多いんですが、じゃあヒアロン酸って何のためにしてるかと、整形外科さんの説明だと、まあ膝の軟骨がすり減っていて膝のクッションがないから、そのクッションの代わりにヒアロン酸を入れようっていうようなお話でヒアロン酸を打たれる方がとても多いと思うんですが、そもそもヒアロン酸で、膝に注入する成分のヒアロン酸というのはもともと体の中に存在しない物質なんですね。でその存在しない物質が体に入るとどうなるかっていうと、体は全力で排除しようとします。そのヒアロン酸を体の外に出そうとすると。じゃあどういうふうに出すかっていうと、ヒアロン酸は膝の関節の袋があるんですが、その中に注入されます。その中に入ったヒアロン酸は時間をかけて、体の細胞から血液、血管の中に、吸収されて体外に出されると。だから日に日に減っていくわけですね、ヒアロン酸は。じゃあ整形外科の先生が言うように、膝の軟骨がすり減ってクッションがないからヒアロン酸入れましょうと、言ってヒアロン酸注入しても、時間が経ったらヒアロン酸なくなってしまうんですよ。ということは、なくなったらまた足して、なくなったら足して、これ死ぬまで続けないと、もしそのスポンジがないからっていう話だったら、死ぬまで続けなくちゃ症状いつまでも戻ってくるんですね。ですが、ヒアロン酸を注射して実際痛みがなくなったという患者さんがいらっしゃいます。じゃあそういう患者さんは何でなくなったのかっていうと、実はヒアロン酸を打ったことによって膝の入れてる時は少し膝の痛みが和らぎます。ちょっとマイルドになります。そうすることによって無理にかばう姿勢だとか膝の動きっていうところが、改善される。どうしても痛みがあると普段の歩き方とは違うかばった歩き方になってしまうんですね。このかばう動作っていうのが実は膝を悪化させてるっていう場合がとても多いので、ヒアロン酸を入れた時にかばう動作をしなくなる。そのまま膝のヒアロン酸がなくなっても、そのかばわない動作が定着してくれて、正しい歩き方のまま歩ければ膝の痛みが消えてるというケースが、あるんですが、なかなか自分がどういう動作でかばってるかってことがわからないと思います。そういうところを整体院だとか整形外科、整骨院に行って、指摘してもらって、自分自身で意識をすることによって、自分の悪いところ、症状を悪化させている動きっていうのがなくなってきて、負担が減って膝の症状の改善につながってくるんですね。なのでヒアルロン酸を打ち続けても治らない方っていうのは、普段の生活の中に問題があると思います。普段の生活の中で負担をかけるような動作が多いと。じゃあそれが何なのかっていうと、個人個人違いがありますから、一度プロの、ところに行って、見ていただけた方がいいんではないかと思います。本日はヒアルロン酸を打っても改善しませんよというようなお話でした。本日はこのぐらいです。